こんにちは、ブルーホースです。続きましては、誰のパートだ、カーラかな、カーラですね。カーラパート来ました。そうだ、あの確か、ズラトコじゃなくてズラトコのとこで騙されたけど、誰だったっけ、ルーサーが あれいつの間にかアリスが親密になってる。まあいいや、そうそう、ルーサーがなんか確かに助けてくれる人がいるから、そいつのとこ、その人のところに行きましょうっていうことで、今回ね、あそこで薪割りをしている人に助けを求めに行きます。 Help. この人は息子さんですね。 Hello. すみません、 I'm looking for Rose. こちらにローズさん、 Is she here?いらっしゃいますか。What do you want with her? 何の用だ。I need to talk to her. 話がしたいんです。She doesn't want to talk. それは無理だ。Go away. 帰ってくれ。No. Please, I really need to see her. どうしても会いたいんです。I'm Rose. 私がローズよ。What can I do for you? どんなご用かしら。I was told you could help us. 助けてくれると聞いて。Help you? 助ける。Ah, I see.まあ、しかも2メートル強のね、アンドロイドが来たらね、もうなんか助けないって言った時に暴れられたら困るから、しゃあない、おいでって言うしかないよね。ところが息子は複雑な心情っていう感じ。何も言わずに一緒に部屋に入る。アリスちゃん。Do you think we can trust him? 信用しないに決まってんじゃん。用心しましょう。If it feels wrong, 気を感じたら進めに行ける。あれ、ルーサーが紹介したんじゃなかったっけ、この人。あれ違ったっけ、なんか確かな筋でいるみたいな。まあ、どうせこの人もあれでしょ、地下で改造人間作ってんでしょ。What's your name? お名前はアリス。あら。あら、お熱はあるのね。She's running a fever. ひどい熱ね。We've spent the last few nights outside. ここ何日か野宿していて。She's exhausted. もう限界で。あれ、There's a spare room upstairs. あの海賊の家で過ごした後、どういう世界線になったんだろうな。 Adam, will you show them upstairs? 案内してあげて。こちら、来い。ささだ来い。うわ、もう腕まくってる。相当家の中暑いんだろうな。じゃあ一緒に行きましょう。おいで。特に調べるものはないかな。今できることはなさそうだね。じゃあ行こう。おいで。と言いつつ、フィントフィント。お前のことデリカティが、あ、お手手つなごう、おいで。はい、親密になったんだもんね。仲良くしましょう。めっちゃ警戒してるカーラの目。あれ、ちょっと待って。あ、ウェルシュコーギー、ペングローグの、あれだね。でもなんか体の長さ的にダックスフントって感じがしたけど。ここだよって。なんか一言声かけなさいよ。で、あなた手つながないの？どっちなの？どうしたいの？どうぞ。どうぞ。じゃあ、はい。ルーサー、おいで。いいね、久々だろ。ただ全く沈まないカッチカチのベッドやな、これ。硬そう。はい、じゃあ靴を脱がしましょう。何日もお風呂に入ってからとてもクリーミーな匂いがしますね。どうしたの。じゃあ、はい、万歳。脱ぎ脱ぎしましょうね。何日も同じ服を着てるからどうもジャスミンの匂いがしますね。ズボンを脱がせていくスタイル。おやすみ。寝れるかしら。はい、寝かせます。 I'm fine, 私は平気だよ。 Can't stop because 呼吸を超えるんでしょ。 Can't get across the border. なんだろうね、人間ってさ、何も言わないよ、黙ってる。 Why do humans? なんで人間ジョールなの、人間だもん。 Did you do anything wrong? そうだね、まあちょっと八つ当たりしたいんだよ。そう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 、人間ってその自分が苦しい時ほど自分よりも不幸なものとか弱いものとかを決めたがる傾向はあるからね、うん、ちょっとそれは難しいんだからな。話すより強行突破する時が来るだろう。あれ、これで評価下がるとかないかな。 I don't know what you like, but I made you Rose's world famous. あれ、さっきなんか話したけど忘れちゃったね。何の話したっけな。とりあえずパスタって美味しいよね、安いし。 Thank you. 安くて美味しくてボリュームもあってすごくいいよね。あー、めっちゃいい人、うん、ローズさん。じゃあ僕ね、あ、違う、間違えた。
違う。僕ね、結構ね、すぐ娘にチューしたがるんで、ほっぺとか痛いとか。で、娘と、頬にチューをするたびに、娘がね、まだ7ヶ月、8ヶ月とかなのに、口を歪めるんだよね。すげえ嫌がられる。でも、パパはめげない。超チューする。まあ、そんな話はどうでもいいか。で、僕が誰かにチューするなんて。しかも僕、今でこそあんまり顔出さなくなっちゃう。去年までガンガン顔出したから、こんなやつが娘にキスしてんのか、娘かわいそうっていう人がいたら、はい。いいじゃねえか。好きなんだよ、娘のことが。愛してるんだよ。ほんとね、かわいいんだ。ほんとにかわいいの、娘ちゃん。たまらないの、ほんとに。もう、ケラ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 笑ってる時とかを見たらね、もうなんかどんなにいたずらしようがね、どんなに悪事を働こうがね、もう全部許すよって、もう君の体もすべて許すよっていうね。私の名前は、カーラ。This is my son, Adam. イブはどこ ?I'm Rose. 禁断の果実はどこ、あなたは禁断の花。Rose. サンセイラー。これ座らなかったらどうなるかな、あれ、座らなかったらどうなる抵抗するよ。どうぞお座りください。なんか今から面接始まりそうだね。なんかあの手の組み方。それでは。私の家へ来た動機は何ですか。本当に面接始まった。慎重に。いろいろと事情が。まあでもこれ素直に話さなかったらね。あなたを国境に連れていくことはできないわって言われそうだけどね。なぜ普通アンドロイドを嫌うのに、なぜ助けてくれるんですか。ああ、それは確かに気になるよね。価値のない人間だと思うんだけど。Some survived, but only because they found others who had them along the way. 自分がこの人生生きてて楽しいかどうかっていうことだよね。じゃあ、あんたどうなの？ You and your son live here alone. 二人だけです。あなた自身は一体どういう人間なの？ 2年前に主人が亡くなってね。Adam and I, we've just been trying to scrape by. We grow vegetables to sell at the market. We'll never be rich, but there's always food. 今年野菜高くなったね、一気に。夏、まあ、7月、8月の頭くらいまでは、ガス5本158円とか、98円とか安かったなと思ったけど、ナスの3本248円とか、レタス248円とか、ブロッコリーが、このサイズで258円って見たときはもう、目玉飛び出たね。うん。これじゃちょっと野菜買えねえわってなったもん。だから安定的な、ね、金額で売ってくれてる生協の方がまだ安かったりするなぁと思いましたけど、TV, 生協の方でね、ちょっと爆買いをした方がいいのかなと思ったりするね。ちょっとした主婦事情でございました。じゃあ選択肢はない、ずっと隠れているわけにも。あ、皆さん、話頭に入ってきました。ごめんなさいね、僕がとってもいい話をしたせいで全然皆さんの頭に、この今すごい肝心な話が頭に入ってきてなかったらごめんなさいね。今回見直したの字幕しっかり読んでください。英語聞き取れる人は英語聞いてる。ロース来てちょうだい。他にも何かいた。どうしたんだろう。ちょっと覗きに行ってみようか。ドゥルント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 ゥル。もうちょっとローズがパワーアップしたら、ここの扉狭すぎてお尻はまっては入れなさそうだよね。What's going on? 一体どうしたの。メアリーが壁に耳あり、障子にメアリー。She just shut down. 今日なんか寒くない？殴っていいよ。We escaped together. 一緒に逃げてきて。ああ、強制シャットダウンを自分でしたんだね。We used to talk about what we would do once we got across the border. I loved her. 愛してた。I loved her more than anything. ああ、変異体だね。略して変態。What will I do with that? 感じが違う、うん。まあでも、そうだよね。この子のことを忘れず、目で続けてあげるのが、せめてもの弔いっていうところですよ、ほんと。Let's let them be. ずっとしておきましょう。その通り。あれ？寝てなきゃいけないじゃないですか。そうそう、しかもパンツ一丁でさ、まあパン、まあ、T シャツちゃんと着てるけどさ、パンツでうろうろして、じゃあ、外に連れて行こう。さあ、ほら、おいで。ルーサー、抱えてあげて。
連れて行きましょう。これは国境を越える前に、今ローズが待機させてアンドロイドの人を待ってやりたくないんですけど。You all right, Carol? どうした、カーラ。Yes. いえ。I'm fine. 平気よ。でも、まばたきぽよぽよしてる。ローズに会う。あと何か今できること特にないのかな、まあ、ローズに会うしかないよね。俺は反対だ。今日あんな事件か。ああ、生命犯罪があったんだよね。じゃあ、今日のセクシーショット。ごめん、皆さんロリじゃないですもんね。はい。それについてもう話したでしょ。いや。もう黙っちゃいられない。You're gonna ruin our lives. 人生が台無しになっちまうんだぞ。For a bunch of machines. 機械。機械じゃないって言ってるでしょ。They are alive. 生きてるの。I'm alive. 生きてるな。俺たちだ。あいつらは。Nothing. 違うだろ。And none of this would be happening if death is still here. I will not stand for that kind of talk. I'm not going to prison because you are not these free. That is enough, Adam. That's enough. That's enough.大体こういう時にその話をこう切るのっていうのは親もしくは女性っていう極端な偏見があるんだけど、皆さん Sometimes he just boils over. 爆発するのよ。ちょっと父親が亡くなったから。まあそれはそうだよな。今までこう生きてきた環境がガラッと変わったら、なかなかその事実とか現実を受けることって難しくなっちゃいますからね。I'll go see about getting you across the border tonight, okay?さて、修羅場を乗り越えたところで次どうしていくかってところだね。まあ部屋の中調べて盗めるのも盗んじゃいましょうか。出ていける感じはしないね。これパパとママとお兄さんとお姉さんと、アダムの父親、つまりローズの旦那。ここにブルブラとかいっぱいある、ね、お、ブルブラいっぱいあるじゃん。BB やな。これは読んだから、もう今回無視します。おお、移動してる。あれ洗濯もう終わったの。早くない？洗濯終わって乾かしてるってことだよね、これ。はい、じゃあ、本日2回目のセクシーショット。見えないね。まあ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 。ちょっと待って、話す前になんかできることないかな。あるね。あ、テレビ見てもしゃあないしな。まあ、テレビ見る？これは誰の？誰のでもいいんだけど。はい、つけよう。はい、消そう。これはなんかよくわかんないやつ。これもよくわかんないやつ。アダムと話す前に、これは？ああ、見る。ん？何もないね。あれ？ちょっと待って。これじゃあ外出れるのか？あれ？ちょっと待って。何か調べられるっぽいものがあるけど。表、マークが出ないね。じゃあとりあえずルーサーと喋りたかったけど、ルーサーと喋れない。The police! Police! It's the police! 警察が来た。経過に対応する、変異体の痕跡を3つ見つける。とりあえずまあ今回ちょっと警察とバトってみる。 I knew this was gonna happen. おしゃべりしましょう。急いでルーさん、アリスを連れて。じゃあキッチン。 In the kitchen. キッチン。 Come on, Alice. 行こう、アリス。キッチンに行くって言ってもキッチンでどこよ。あ、この中に隠れたのね。じゃあ閉めとこうか。それ以外はアンドロイドの痕跡、あ、3つ。ああ、ここか。アンドロイド隠す。じゃあここだけ隠してみようか。あと2つ。じゃあいいよ、開けよう。今開ける？どうぞ。こんばんは、アンドロイドの証拠ガンガン残してるけど、ちょっと警察官とバトってみたらどうなるかっていうのを見てみる。まさかカーラ死ぬとかないですね。いいよ。メアクミン。あ、どうぞ。Of course.
っていうか、カーラって量産型だからさ、バレるんじゃないの普通に。あれ君、見たことあるねって。アンドロイドかいって言われるんじゃない、気のせいかな。じゃ、警察官の目の前で。Would you like a cup of coffee? I'd love one. Good. I love it. Have you noticed anything unusual? 何か変わったことあれば、突然の訪問者とか。じゃ、警察官の目の前で、ブルーブラックをしている。特にありません。コーヒーを入れよう。あれ？ Is anyone else in the house? あれ？誰もいないよ。No, no, just us. 嘘つきまくってやるよ。でかーく、マグカップ。入れるやつもでか。うちにあるの、うちにあるアンバサダーじゃない、なんだっけ。なんだったっけ、あのコーヒー入れるやつ。あのネスカフェとかね。オタクアンドロイド、はい。前ありました。今手伝いを。でも捨てたの。そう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 。めっちゃ見られてる。めっちゃ見られてる。あそこは気にしないのね。What's with the blue blood? ブラブラってのか。I thought you didn't have any ambitions. だから前、その雇ってたやつ。だから前の所有者のやつ。It belonged to the previous tenant. あーめっちゃ 40% ある。ちょっと宝つけなくて。まあとりあえずコーヒーでも飲みなよ。あと、そうそう。で、あとね、これ。この服がアンドロイドの証拠なんすよ。目の前で隠してみる。ポンコツやな、警察。大丈夫なのかな。まあ、いっか。Thanks. どうも。Thanks. あれ、ちょっと待って。ああ、いたいた。おいしい？おかわり入れる？膀胱パンパンにしちゃうよ。利尿作用働かせちゃうよ。あれ疑惑レベル 15% まで下がった。いやー面白くないな。バレた方が面白かったかもしれないね。しまったな。忖度しちゃったね。やっちまったな。あの小さい服は一体誰のでとかってならないんだね。気になるよね。だって誰もいないよって言ってんのにさ、あのじゃあ小さい服は誰が着るのよってならない。どう考えてもカーラのサイズに合わないんだけどね。あれ名前はなんていうのってかって言われなかった。おい、見てる見てる。俺ちゃんと調べないから証拠。何、コーヒーもっぱい飲む？いいよ。いくらでもどうぞ。What's your name, son? Adam. My name is Adam. Adam. Is everything all right, Adam? どうかしたのかい、アダム。いや、実は。The androids, アンドロイドが。彼。He's just shaking up about this deviant business. Do you know anything about deviants? No. あら、意外と味方してくれる。I haven't seen anything. 見たことないです。いやー、完全に挙動ってる。あれ、そのままもしかして帰っちゃう？でも、I better go. あら。Thanks for the coffee. Have a nice evening. はい、おやすみなさい。Is somebody else in the house? 誰かいるんですか？いやー、実は何も聞こえなかったけど。No, there's no one. Sorry for the inconvenience. Good evening, man. あれ？この警察官。Good evening, Adam. 大したことないね。いいの？まあまあ、ね、一人で見て、もしアンドロイドが暴走してブワーとかだったら大変な目に遭うもんね。そんな目に遭うくらいだったらもういっかみたいな。サービス。帰ったな。It's okay, Alice. We'll be safe now. アリスの信用は上がってる。なぜだ。そしてルーサーが知らん間に親密になってる。そしてアドードと帰ってきた。お帰りなさい。Get yourselves ready. 出発する準備を。もうここにはいられない。今夜出ます。なんかすごいかっこいいな。なんかすごい。あれなんかまた一個逃しちゃってんね。しまったな。てか。ズブズブやったな。警察官は立ち去ったっていうオチは一緒だったね。これ通報された方が良かったのかな。やっぱ通報されるオチがあった方が面白かったのかもしれないよね。うん、警察官、警官をうまく騙す。うん、騙せちゃったんだよな。オチ一緒だったね。しまったな。
頭を落ち着かせる。変異体の様子を見る。家の、あれ全然家のた、なんか探索できてなかったね。あれ他何があったんだろうな。あ、結構、あ、じゃあやっぱ L2 で確認できるものっていうのがあんまないのかな。夜行列車、列車感全然なかったけどね。ということでね、まあ、ごめんなさい、1周目とちょっと同じオチになってしまって、つまんなくて申し訳ないんですけど、まあ、2周目もこんな感じということで、また次回のパートでお会いしましょう。バイバイ。